悲しみに出会うたび、あの人を思い出す。こんな時そばにいて慰めも涙もいらないさ、ぬくもりが欲しいだけ。人は皆一人では生きてゆけないものだから、虚しさに悩む日はあの人を誘いたい。一言も語らずに同じ何気ない心の触れ合いが幸せを連れてくる。人は皆一人では次はですね、やっぱり昭和の名俳優ですよね。亡くなってだいぶ経ちますけどね、本当は赤いトラクターを歌いたいんですけど歌いたいんですけど、よしなので、中で1曲歌えないか。この人亡くなった？亡くなった。小林明はまだ生きとる。生きとるっけ？うん、誰かと間違えた。はい、石原裕次郎じゃない？石原裕次郎はもう何十年前やけどね、うんうん、そういえば俳優って本当亡くなったよね。渡辺哲也とか、うん、もう次あたりは誰やろ、立ち位置広しとか来るんじゃねえかな。まあやめときましょう。またご元気。はい、では。